そんなことよりさ、レツコ、ハイダ君とはあれからどうなってんの？別になんともなってないですけど。5年間だよ。5年間ずっと会社の同僚って位置に甘んじてきた。そして今、やっとこの場所に立ててる。そっから一歩踏み出せって話だよ。レツコと付き合いたいんだろ？行けるって。かもな。でも付き合えたとして、そんなもんいつまで続く？は？半年か2ヶ月か、もしかしたら2週間で終わっちまうかもしれない。レツコには何か人を引きつける特別な力があって、周りにはその引力に引き寄せられた奴らが大勢いて、俺はその中の取るに足らない一人に過ぎないんじゃないかって。今日は久々に楽しかったな。楽しかったな。おう、今日はありがとう。正直まだちょっと怖かったから、送ってくれて助かっちゃった。だったら当分俺が送ろうか。上がってく？コーヒーくらい出すけど。俺コーヒー無理なんだ。嘘でしょ、会社でいつも飲んでるじゃん。いや、前は生きてたんだけど、最近急に飲めなくなって。今日は帰るわ。飲んでんじゃん。飯とかどうする？腹減ってる？うん、お腹空いた。食い行け？うん、行く。この先に知ってる店があるんだよ。あれ、レツコ？え、嘘。マナカ。お連れさん平気？あ、ごめん、これからご飯食べに行くとこなんだ。ああ、いいよ、また今度会おう。うん、また今度。レツコ、俺、帰ろっか。え？どうして？え？だってさ、久しぶりに会ったんだろ。あ、でも普通に帰るっすよ、私。いや、いいっていいっていいんだって。あ、ほら、俺らは会社で普通に会えるし、それに俺この後は用事。てか友達が家来んだよ。そう、あっぶねえ、うっかり忘れてた。じゃあ、お疲れ。何あれ、なんであんな気を取ってんの？私が悪いことしたみたいじゃん、キモ。え、まさかすでに彼氏さんってオチじゃないよね？そんなんじゃないよ、会社の人。あ、すみません、あの19時半から予約してたものなんですけど、実はですね、急用ができてしまいまして。え、キャンセル料？当日キャンセルは全額。あ、そうっすか。いや、全然っす、全然 OK っす。ハイダ君、その日は友達と会う約束があるって。予定なくて暇だって言ってたけど。ほら、噂をすれば。ハイダ君。ああ、いや、正直頭を抱えたよ。だってその後友達と会う予定だったんだから。だけど天は俺を見放せなかった。なんとそのタイミングで友達からドタキャンの連絡が来たんだ。だから俺は心置きなく社長のケアを。だよな、友達と約束なんてやっぱり嘘だったんじゃん。5分経過。二人きりにしたら全然喋らないじゃないですか。関係性悪化してません？俺仕事途中だったからさ、ちょっと戻るわ。あ、はーい。
いつまでもあの調子じゃ烈子先輩だってしんどいと思いますよ。正直二人が付き合うのはちょっと厳しいんじゃないですかね。じゃあ帰るわ。うん、うっす。ハイダ君、明日から送ってくれなくても大丈夫だから。お互い無理してるし、今のままじゃいろいろ中途半端でしょ。ちゃんと普通の友達になろう。